ないんだけど、何これ。停止ついてるんだ。分かった、もっと下げればいいんだね。できたできた。待って、私が見つからないんだが、ちょっと待ってくださいね。エアコンついてた、ただ使い方がマジわからんから、めっちゃ温度下げて、なんか動けばいけるかなって思ってるよ。暑いのこの部屋が、うん、はあ、うん、見て、リーナの声が聞こえちゃった。なんか空いてる。パンを食してるな。今日の服はこんな感じだったんだよ。みんな可愛くない？インスタには載せたけどね、こんな感じの。この袖のとこがね、絞って絞って絞ってっていう3段階の絞りになってて、ここがこうなってるからね、ほら足が長く見えるの。そう、めっちゃ開いてんのよこの服。こういう感じでね、すごい開いてる。かわいいでしょ。ショールーム終わったらお風呂に入るから、ちょっともうさっき帰ってきたばっかだから、着替えても何でもないんだけどね。そう、この部屋ちょっと暗いよね。黒いけど、まあでもこれでね、全部電気をつけたんだよ私。まあホテルってそういうもんだよね、ちょっと暗めなね、暗めな感じが多いよね。前髪もめっちゃボサボサ。そう、とりあえずね、食します。ほこりだ。うんふんうんふん。水も持ってこよう。水も持ってきた。そう、晩ご飯はまだだったんで、今パンを食べたんだけど、そんなんじゃ中は満たされないんで、パンをまた食べてます。パンもう一個買えばよかった。失敗失敗だ。目かゆ。
でもサラダパスタがあるからいいや。てかそれ食べたらよかったね。なんか普通にサラダパスタ食べてで朝パン食べればよかったなんかそのつもりだったんだけど、なんかちょっとその気分じゃなくてサラダパスタいいやと思ったんで食べればよかった。まあいっか、明日食べるよ。明日こっちを食べます。サラダパスタを朝ごはんにする。海か山か選んで、海、海ですね。海の方が好きです私は。熊本の美味しいもの食べれるんですかね。特に食べれる予定はないんですけど、どうなんですかね。買い夢、なんかメイク落としたい。うん、チョコレート。明日もお話し会が終わったら一旦ホテル戻ってくるのかな、なんか分かんないんだけど、明日時間が空いてんの。お話し会が朝でしょ。でそれが終わったらあの次レッスンがあるの夜なのよ。だからその間が空いてんの。昼からまあ、夜まで。だからその間にショールームはしたいなって思ってます。うん、多分できるから結構時間が空くんですよ、その終わってするまでに。なのでその間にショールーム15分ぐらいできればいいなって思ってるので、その間の時にやりたいと思います。そう、人によってはね、熊本メンバーでもうちらが終わる時に始まるメンバーもいるの。お話し会がね、昼からのメンバーもいるから、だから多分そんだけ間が空いてんの。だから一眠りしようかなと思って。絶対眠いでしょ朝起きて。明日起きるの早いし。うん、でも今日は結構移動中ずっと寝てたから夜寝れるか心配んで、朝起きれるか心配。R1 パッと見くじはるさんかと思ったわって
やった嬉しい。毎日飲んでる。今日も買ってきました。あれはクラスメイトはいません。クラスメイトにルームメイトはコロナなんでルームメイトができないんですよ。なので一人部屋です。なんかあったら、だってマスク外すじゃんこの部屋の中では、っていうことで、そうルームメイトはいない、みんな一人部屋です。なのでお風呂の時間も自分の好きなタイミングだし、寝るのも好きなタイミングで、全部自分のタイミングでできます。じゃないとこんなにこんなに大声でさ喋ってなくない？さすがにルームメイトいたらこんな大きい声で喋れないよ。一人で寝るの怖くないの？だって、全然もう慣れた。全然もう慣れたよ。だって今までだって一人部屋めちゃくちゃ多かったし、ただね、久しぶりすぎるホテルが。マジで。ホテルってそういやこんなんだったなみたいなね。久しぶりにホテルを感じた。なーって自分は思いましたけどね。ラスト1個あーでもなんか確かに一時期はそれこそもうホテル生活しすぎてどんなホテルでも寝れてたけど、もう最近もう何年もホテル生活してないから、久しぶりになったら寝れんかもね、この環境で。なんか疲れてたら寝れるかもしれんけど、でも別に疲れてへんし、だからもう寝ちゃってるからさ移動中で、だからね、そう思うと寝れるかな今日っては思うけど、どうだろう、わかんない。ね、ちなみに皆さんはベッドがあったら2つあったら壁側のベッドで寝ますか、それとも壁側じゃない方のベッドで寝ますか？皆さんはどっち派ですか？おー、壁側だって一緒だ。私も壁側です。まあ、ルームメイトがいたら、変わるんですけど、基本、一人の時は壁側ですね。やっぱ壁側の方がいいよね。落ち着く。ね。というわけで15分経ったんで終了にしたいと思います。すごい今日下からの角度で申し訳なかった。じゃあランキング読んでいきたいと思います。13位ヒカル 400X さん、12位オカヤンさん、
11位 J 金子さん、10位キリアさん、9位春太郎さん、お話し会は優しかったわだってありがとう。あ、優しかったわタワー、ありがとうございます。8位スリー TREEWU さん、ちょっと読み方がわかんない、ありがとうございます。7位 TKHKG さん、6位ババちゃん2世さん、ご神道さん、お姫様お疲れ様でした、だってありがとう、お疲れ様でした。4位ヤングさん、おやすみ、おやすみ姫様、だってありがとう。3位カラチさん、2位タカさん、そして今日の第1位はメトロポリスさんです。イエーイ、あいだ縮小します、よいしょ、よし。というわけで、明日はオンラインお話し会2日目。ぜひ、明日ね、来てくださる方は、お待ちしております。だから明日はオンラインお話し会が終わって、多分ホテルに帰ってこれると思うんで、帰ってきたら15分だけしたいと思います。ちょっと時間はわからないんですけど、オンラインお話し会が終わってからするっていう予定でよろしくお願いします。そしてですね、皆さん、明日がついにドボン、あ、ドボンじゃないわ。ツイッターにも書いたんですけども、写真集争奪戦が明日が最終日になります。いや本当に2ヶ月ですね、私のために頑張ってくださった皆さん本当にありがとうございます。もう現在4位ですが、もうどうあがいても明日が最後なので、皆さん最後まで応援のほどよろしくお願いします。ぜひ3位内に入りたい、協力よろしくお願いします。はい。というわけで、あさっては熊本コンサート、今日もね、お話し会に来てくださった皆さん、本当にありがとうございました。お話し会では結構、キューティーハニーの舞台おめでとうっていうのと、マジ無理学園お疲れ様って言ってくださった方がすごく多くて、まあ中には熊本コンサート当たったよって言ってくれた人もいるし、外れたけど神奈川来ますって言ってくれた方もたくさんいらっしゃったので、まあ一番キンキンだったそうですね、熊本が次なので、熊本来てくださる方は、お待ちしておりますので、ぜひよろしければ、という感じですかね。本当に言ってないことはないかな、多分大丈夫だと思います。最後まで本当に協力してくださった皆さん本当にありがとうございました。というわけで明日がドボンじゃないわ、イベント最終日なので、私も、この後ドボンとかと今いろいろやることはあるんですが、ちょっとお風呂に入ってからドボンをやりたいなと思います。この後ねお風呂溜めてすぐお風呂に入って、ちょっとやらないといけないこといろいろやってドボンしたいと思います。というわけで今日も見ていただいて本当にありがとうございました。また明日のショールームでお会いしましょう。お話し会待ってます。バイバイ。